スタッツと申します。パートは、まあ、全体のプロデュースとあと、まあトラックメイクといったところになります。いや本当になんか自分の中で大丈夫なのかなっていう、どういうものを作るかとかも、まあ一緒にこう考えていたので、お声掛けいただいた側にはもう全力で いいものにしたいなという、はい、いや、やっぱ本当にもう、なんだろうな、大好きな方を、呼ばせてもらったっていう感じで、でなんかそれで、まあ、この曲の方向性も考えて、あ、このこういう感じだったら、この方に弾いてもらえたら最高だなって方に、お願いさせてもらったって感じで、で基本は顔見知りの、顔見知りというか、もともとの、つながりがある方が多いんですけれども、ドラム担当していただいた新田君とかは、今回は、初めましてで、もう本当に最高だなっていう感じで、すごい楽しいです。いやそうですね、なんかこう今まででも作ったことない感じの曲ができたなと思ってて、まあ、もちろんでそれで宇多治さんとヨンス君と一緒に作ったので、なんかその3人の感じが合わさってああいう曲になったんだなっていう感じで、はい、とてもそうですね、気に入ってるのと、トラックバージョンはそうな、まあ、もともとトラックバージョンを作って、その後バンドバージョンバンドアレンジさせてもらったんですけど、ああいう風にもう完全にそのビートをバンドに任せる、まあ本当にドラマの方にも任せるところがあんまりなかったので、だからすごいその本当バンドバージョンとても気に入ってて、も本当に最高な方々に最高の演奏してもらえて、結構なんか自分はどっちかって言ったら演奏っていうよりは それをミックスする作業で自分の色もすごい出したかなって思うので、なんかそういう部分も含めてなんか楽しんでもらえたらいいなって思ってます。ミラージュ、いろんなところでぜひ聴いてもらえたら嬉しいです。